福岡県と熊本県では午後2時前、活発な雨雲が連なる線状降水帯が確認され、気象庁は顕著な大雨に関する情報を発表しました。向こう1週間程度、前線は本州付近に停滞するため、西日本から北日本の広い範囲で総雨量がさらに増える恐れがあります。